日本人投手が浴びた目ざの宣伝集 5.2 回5失点。ダルビッシュ有デビュー戦で1号から3安打を浴びたのだ。2回までに5失点と乱調でしたが続投、勝利投手となっています。 4.2 回5失点。長谷川茂俊、対戦したら射球人ともオールスター、うち1人は後に殿堂入りしたジム・トーミでした。 3.1 回5失点。村田徹、巨人を戦力外になってから初めて掴んだチャンスだったのだ。1回5失点。大方もかず、初登板は炎上しましたが実は通算王が11で、これは松坂大輔を超える数字です。ちなみにシーズン中最多失点はご覧の通りです。田中将大の12失点は地元メディアにもろくそ叩かれたのだ。ダルビッシュの10失点はマーリンズに癖を見抜かれていたようです。続いて5回7失点。井川圭、今なおヤンキースファンに語り継がれる伝説の存在なのだ。最後は 2.1 回8失点。藤浪晋太郎、高校時代のライバル大谷翔平から強烈なメジャーの洗礼を浴びました。投げてるボールはすごいから頑張ってほしいのだ。